焦げてます。焦げてます。焦げてしもたな。なんか美味しい。美味しいです。そうやね。チキン野郎になると思うな。チキン野郎。サンタさんの真似して。カーク君ではないですけどね。ちょっとハプニングです。消えてませんでした。手作りの鉄あれがないので。
なんかうまいです。そろそろ肉を焼こうと思います。棒読みになってます。よし、途中ハプニングがありましたけど、米投入米投入ちゃうわ。米も焼きました。焼きましたちゃう、炊けました。それでは肉を焼いていこうと思います。油投入。ニンニク投入。ちょっとこれでは小さいかもわかんないですね。まあ縮むからええやろ。ハプニング。やっぱりフライパンでないとダメやな。ご飯が焦げてるんかな。ご飯が炊けてるかちょっと見たいと思います。こんにちは。バッチシです。バッチシ炊けてます。
油がすげえ。やっぱりフライパンじゃないとダメやね。ちょっと肉が大きすぎる。油がすごいんでテーブルから下ろしました。こんな感じです。あっおお、うまそう。すごい油。もうちょい身の方を焼いておきます。